はようございます。今日は雨でございます。今から友達とのピザパーティーのために集合場所に向かっております。こんにちは。雨が降ってます。今から雨の中ピザを焼いていきたいと思います。ダイソーで揃えられるやつとお店で揃えるやつで焚き火台をやっていきます。材料はこれですね。こうやって締めていくのですが、今から8倍速で締めたいと思います。はい、もう始まってる。じゃあ背面板の取り付けをします。スリットが入れているので、スリットを合わせ、この小さい穴にピンをシュッと。反対側もはい。あとは布をセット。これで完成であります。ここにピザはそれでは手だけ出しとる。乾杯しますよ。乾杯。そうそう。今日の乙女瓦は貸し切りです。顔出し NG だろ。顔出し俺全然顔出し NG ね。さあ焼けたぞ。今から切るぞ。さあ。ああ。リテイク。いやもう回し続けてるぞ。さあいただきましょう。一番いいとこ。あ、でも美味しいじゃん。
間にかピザを平らげてしまったので、とりあえずウインナーを焼きます。さあ今日の最後はホットサンドでございますよ。いただいていきましょうかね。僕もいただきます。美味しゅうございます。